今回は水銀灯の可動範囲の確認をしていこうと思うんですが、この可動範囲を確認する目的としてはですね、道路をポージングした時にどこまで関節が曲がるのかとか、どこまで動くのか、あとどういうところが関節があってどういうポージングができるのかっていうのをあらかじめ確認した方がいいかなと思ったのでこの動画を作ってるんですけども、この水銀灯も洋服を脱がしたりすればですね、関節の確認とかいろいろできると思うんですけども、着せてみるとわかるんですけども、意外とこの袖の部分ですね、きついので気軽に着せたり脱がせたりっていうのがあんまりできないかなっていう感じの洋服なんですね。そうすると初心者の方は着せにくかったらまた再度着せにくいの嫌ですよね。だからもう洋服着せっぱなしになる可能性があるので、洋服着せちゃうと可動の範囲を確認する術がないので、そういうのを紹介できればなっていうのと、あとなんかトラブった時ですね、肘が曲がるはずなのに全然曲がらないとか、そういった場合ってね、肘がひっくり返っちゃったとかってあるんで、そういった時の直し方とか、そういうのを知ってれば安心して遊べるかなと思うので、1次の方の参考にもなりますし、これから2次受注の方の納品が多分10月ぐらいにありますよね。その方、あと3次受注の方、4時まであるんでしたっけ？でね、そういう方に向けての動画にもなると思うので、ぜひお役立てください。いろいろ動かすのにロングだと扱いづらいので、ショートのウィッグをつけてみました。このウィッグは私がお気に入りのドールス N さんのウィッグで、これショートのやつですね。これで紹介していこうと思います。まず首なんですけども、首の可動範囲は横がこんな感じ。こんな感じ。で、ここにキップスっていうゴムが入ってるんで、カクって戻ることはないんですけども、多分シンクはそれがないのかな？あるかな？結構ね、首が戻っちゃうんですよ。でも水銀灯は戻らないです。次は前後なんですけども、前がこのぐらい。で後ろがそんなに上は向けないですね。このぐらい。顔をですね、動かすときは、ここの面を触るとメイク取れそうなので、そんなにすぐ取れることはないんですけど、耳こうやってグッて、こんな感じで。私はね、手がね、大きいんで、ここの耳までグッてつかめるんですけども、手がちっちゃい人は、こういう感じで、前から持ってもいいかもしれないですね。続いて腕なんですけども、肩は、上げると、このぐらいまでが限界。これは人間と同じで、このぐらいしか上がりません。もし上に手を上げる場合は、これぐるっと回す感じですね、上に。これも人間と同じです。で、ストッパーはないので、ぐるっと一周するんですけども、中ゴムでですね、繋がってるんで、ぐるぐる回しても基本大丈夫です。この動画を見て、痛そうって思われる方もいらっしゃるかもしれませんが、そこは、申し訳ございません。次、肘ですね。肘はここに関節が2つあって、1回曲がってさらにもう1回曲げられるっていう、人間に近い曲げられるような感じの二重関節になっているので、さらに保持力があるので、ポージングした時にこういうようなポージング、こういうようなですね、結構肘を曲げた感じのポージングがしやすくなってます。シンクはね、ちょっと構造違うんで、こういうポージング結構苦手なんで、すぐ手がまっすぐに戻っちゃうんですが、ドールメーカーが違うからでしょうね。こんな感じの構造になっていて、とてもポージングしやすく。こういうね、なんかね、こんなマニア何を持ってるのかよくわかんないですけど、こういうようなポージングとか結構できます。ただ洋服を着せると、ここにですね、抵抗感が出るので、元に戻りやすくなったりとかっていうのはあるかもしれません。手首は説明するところはなく、動くところにしか動かない。特殊な部分は特にないです。人間と同じぐらいの可動範囲と思えばいいんじゃないでしょうか。で、ここもゴムでちょっと引っ張ってみます。こういう感じで。ゴムでくっついてるんで、ぐるぐる回りますので、そこはね、大丈夫だと思います。ただ回しすぎるとゴムがね、どんどん中でねじれていくので、あんまりねじらないように感じで扱っていけばいいんじゃないかなと思います。
遊んでる時とか、ポージングしてる時とか、洋服を着せた時に、この手首がですね、ぐるっとこういう感じで回ってしまうことがあるんですね。そうすると、こう肘を曲げようとしてても、なんか曲がんないよねとか、曲げたとしてもこうゴムのテンションで戻っちゃうよねっていうことが結構あるんですね。で、私も何回かあって、あれと思って、その時は洋服の上から触って、触るとですね、こっち側のボコッとした面と、この肘のまっすぐな面っていうのが逆さまになってるっていうのが分かったり、あとこっちの前腕だけが逆さまになってるっていう、こういう感じの時があります。洋服を着せてると回転させるっていうのは難しいんですけども、手をこう引っ張ってこう回転させて上げて直すっていうことをするといいと思います。裸の状態でポージングの練習みたいな感じで、私の動画であったこう手を引っ張るとか、痛そうなんですけども、直すにはそれしかないんで、ドルにはちょっと頑張ってもらって、我慢してもらって、こういう練習をするといいと思います。この胸の部分とこのお腹の部分に境目があるんですけども、ここにも関節がありまして、こういう感じでボコボコっと、これはそんなに、動かないんですけども、少しポージングができます。姿勢を正したいとか言った時に反らせるっていうのはあるかもしれないんですが、ポージングしてる間にこうやって戻っちゃうので、ここはあんまり意識することがないところですね。お腹の部分は中にノッチがあるんで、こういう感じで、これストッパーがついてるんで止まります。こういう感じで。唯一あれですね、関節をホールドできる部分ですね。で、中身どうなってるかっていうと、ちょっとね、痛そうなんですけども、こういう感じで、わかりますか？ノッチがここにあって、そのノッチが入るくぼみがこの中に入って、これが引っかかって、こういう感じでポージングができます。なので座らせた時、ちょっと後ろにのけぞってるんでしたら、お腹をギュッと引っ込ませてあげると結構姿勢が良くなります。これはですね、知っておかないといつものけぞった感じの姿勢になっちゃったり、あとすぐにしようと思ってもここがずれてるっていうことを気づかないで、なんかいつもポージング変だなって思っちゃうこともあるので、ここにですね関節があるっていうのを覚えましょう。でなおかつこれを押したり引いたりすることで、動かせるっていうところも覚えておきましょう。股関節は説明する部分がほとんどないんですけども、前はこうで、後ろはほとんどいかないですね。で、横に広げるっていうのもそんなにはできないですけど、ちょっとねこう回転させるとこんな感じの水銀刀が絶対しないようなポージングもできますが、これはやるかやらないかは別として、こんな感じのポージングもできます。なので、座らせるときはこういう感じで、お腹を1個グッと引っ込ませる感じがいいんじゃないでしょうか。続いて膝の関節なんですけども、膝の関節も肘と同じように二重の関節になってるんで、ちょっとね、ブーツ履かせてるとなかなか難しいかもしれないんですけど、こうやって正座みたいな感じのポーズもできなくはないです。こういう感じ。安定感があんまないんで、これを継続的にやるっていうのはないと思うんですけども、で前はもう動かないですね。このストッパーになってるんで。で1個ですね、この膝で注意点があって、この膝一応関節がこうあるんですけども、立たせた時に少しだけ力を入れるとカクンってこれ曲がっちゃうんですよ。今ちょっと立たせてみるんですけども、立たせてる時にちょっとねクッてなっちゃうんですよ。こうやってカックンってカックンって。なのでスタンドは必須ですね、立たせる時。これはこのドールのメーカーのこういうよくあることなのか、あんまりないのことなのかっていうのがちょっと私わかんないんですけども、この水銀刀で、唯一あれと思う点ですね。これなんか改善する方法があればいいんですけども、現時点では改善方法がわかんないので、
また分かったらですね、動画作ろうと思います。足首も特段何か特殊なところっていうのはなく、手首と同じ風に動くとこにしか動かない。ということで、関節の可動範囲っていうのを見てみました。冒頭にも申し上げた通り、いきなり洋服を着せると、どんなところで不具合が起きてるのかっていうのが結構わかんなかったりしますし、ポージングさせるときにどこまで曲げていいのかっていう自信がやっぱりないと積極的に遊べないので、洋服を着せる前にですね、十分関節の勉強ですね。どこまで動くのか。最初のドールだとなかなかこれ、大丈夫かな大丈夫かなって言って動かすので度胸がいるんですけども、この私の動画をご覧になってくださった方でしたら、ここまで動くっていうのは分かってもらえると思うので、ここまでね動かしていろいろなポージングができるっていうことを確認してみてください。で、また分かんないことがありましたら、コメントでもいいですし、X の DM でもいいですし、マシュマロを送ってもらってもいいので、ぜひいろいろ試してみてください。ということで、以上でございます。じゃあ、またね。バイバーイ。